フロムハンドメイクアップアカデミーです。みんなメイクここでしてもらいます。今回もまた湘南サンズの葵さんと安エッジと一緒です。なんと今回はバスケ女子が一問一答の恋愛編に答えていくみたいですよ。さてさて楽しみだ。よし、じゃあ行きます。はい、第1問。スキルで恋愛禁止の時期があった、丸かバスかで答えます。これは一瞬で解けるね。せーの。お、
でもいきます。準備ができたらですね。準備ができたらって何？出会って、あとその結婚したなってなったらすぐ。すぐ。準備簡単です。簡単ね。で、安市は悩んだ時は いろんな話が飛び出しましたね。バスケ女子ならではの話もあれば、やっぱり普通の女の子の一面もありました。これはぜひいろんな選手に聞いてみたいですね。はい、じゃあ、そんなところで、はい、チャンネル登録。